カムサマヤです。今回はリクエストレッスンの愛を表す表現を教えさせていただきたいなと思ってます。では始めます。では今から11個の愛を表す表現を紹介していきます。では Let's start! はい、1、gihigugma ko ikaw. Gihigugma ko ikaw. Gihigugma ko ikaw. ギヒググマは愛しているのことです。で、こは私、イカはあなたのことです。なので、日本語で言うと、ギヒググマコイカは私はあなたを愛しているって意味です。いいですか？ギヒググマコイカです。これはちょっと長いバージョンで、短いバージョンがあるんですよ。そこまでは短くはないんですけど、これです。はい。ギヒググマタカ。ギヒググマタカ。ギヒググマは愛してます。で、タカは私はあなたをという意味です。もうセットです。私はあなたをですね。私はあなたを愛してますという意味になります。いいですか？ギヒググマコイカオとギヒググマタカです。で、ギヒググマタカの答え方は英語だと I love you too って言っていいんじゃないですか。で、ビサイ語ではギヒググマポッタカです。ギヒググマポッタカです。ポッはもって意味なんです。ギヒググマは愛してる。で、タカは私はあなたを。私はあなたのことも愛してますという意味になります。ギヒググマポッタカ。ギヒググマポッタカです。はい、次です。次はパランガタカ。パランガタカです。パランガタカっていうのはさっきのギググマタカと同じ意味なんです。私はあなたのことを愛してますって言います。いいですか？パランガタカ。パランガタカです。はい、次いきますよ。はい、次はキナハンランタカ。キナハンランタカです。キナハンランっていうのはいる、必要っていう意味なんですよ。で、タカは私はあなたをっていう意味ですね。なので、キナハンランタカっていうのは日本語で言うと私はあなたのことが必要ですっていう意味になります。もう一回です。はい。キナハンランタカです。いいですか？はい、次いきます。グストタカ。グストタカです。グストは2つの意味があります。欲しいと好きっていう意味ですね。で、この場合は好きのことです。グストタカ。私はあなたが好きって意味になります。グストタカです。いいですか？はい。次はちょっと長いんですけど、1個ずつ翻訳してみます。はい。Malipayon ko pag kauban takaです。Malipayon ko pag kauban takaです。Malipayonは嬉しいです。多分前のビデオで教えたことがあるとは思うんです。はい。Malipayon 嬉しいですね。で、koは私です。で、pag は if もし何々たら何々ればのことなんですね。家庭ですね。で、カウバのは一緒にいることです。で、タカはあなたですね。マリパヨンコパカウバンタカというのは日本語で言うと私はあなたと一緒にいることがいるときに嬉しいです。私はあなたと一緒にいると嬉しいです。いいですか？はい。マリパヨンコパカウバンタカです。はい。もっとゆっくり読んでみます。マリパヨンコパグカウバンタカです。マリパヨンコパグカウバンタカ。私はあなたと一緒にいると嬉しいです。いいですか？はい、次いきます。はい。Gusto taka makitaan
gusto taka makitan です。gusto はさっき説明はしたんですけど、好きとあとは欲しいっていう意味なんですね。でもこの場合はgusto の後に動詞が入ってるので、この場合は何々たい want to という意味になります。で、makitan は2つの意味があるんですよ。1つ目は見るで、2つ目は会うっていう意味なんです。gusto taka makitan というのは私はあなたに会いたい、または私はあなたを見たいっていう意味になるんです。gusto taka makitan gusto taka makitan です。はい、次いきますよ。Ikaw ang, ako ang kalibutan. Ikaw ang, ako ang kalibutan です。ikaw はあなたですね。ako ang は私の。で、kalibutan は世界っていう意味なんです。いいですか？で、ang は特定されているもの。kalibutan 特定されているものです。kalibutan は1個だけなので、ang を使ってます。で、ang とかなんとかは後でもう一回説明させていただきますので、今回はあまり心配しなくてもいいんです。このまま覚えたらいいです。ikaw ang, ako ang kalibutan. ikaw ang, ako ang kalibutan というのは、あなたは私の世界です。なんかチーズ。はい。ikaw ang, ako ang kalibutan です。これを言う人はまだいるかどうかがわからないです。でも一応教えます。はい。次は、これはもう結婚のプロポーズですね。はい。gusto taka pakaslan gusto taka pakaslan です。gusto は何々たいですね。want to で、taka は私はあなたにかあなたをですね。で、pakaslan というのは結婚するっていう意味なんですよ。はい。gusto taka pakaslan というのは日本語で言うと私はあなたと結婚したいですっていう意味になります。私はあなたと結婚したいです。gusto taka pakaslan です。gusto taka pakaslan です。はい、いいですか？はい、あと最後の2つになりますが、次はginahuna huna taka pirme ginahuna huna taka pirme です。ginahuna huna というのは思っています、考えていますのことです。で、pirmi はいつものことです。いいですか？ginahuna huna taka pirmi というのは日本語で言うと私はあなたのことをいつも思ってます、考えてますのことです。もう一回読みます。ginahuna huna taka pirmi です。いいですか？はい、最後の表現はこれです。ちょっと長いですね。はい。gusto taka makauban hangtud は HANGTUD です。見えるかなです。で、sa kahangturan ですね。gusto taka makauban hangtud sa kahangturan です。はい。want to これですね。gusto は何々たい。taka は私はあなたを。あなたとあなたに。で、makauban は一緒にいること。で、hangtud はまでっていう意味なんですけど、hangtud sa kahangturan はセットとして覚えて最後までっていう意味なんですよ。gusto taka makauban hangtud sa kahangturan というのは日本語で言うと私はあなたと最後まで一緒にいたいです。I wanna live with you forever っていう意味なんですね。英語だったら。はい。gusto taka makauban hangtud sa kahangturan gusto taka makauban hangtud sa kahangturan です。私はあなたと永遠に一緒にいたいですっていう意味です。はい、以上です。今回のビサイ語はここまでにします。質問とか他に習いたいこととかがあればぜひ下のコメントのボックスに書いてください。では、maraming salamat po. Paalam!